じゃあ、やっていこう。どうも、あきねちゃんです。YouTube に出てきた初心者 Twitch 向けの外国人のアドバイス動画を参考にカメラをちょっと変更してみた。カメラの角度を。もうね、この後というか今日の夜にはティアキンが発売されるので、ちょっと今からまあ、6時ぐらいまでやってみて、6時ぐらいまでやってみて、睡眠をとって、12時からティアキンやりたいなと思います。今宵もね、転ぐ作業進めていこうじゃないの。おなじみのサイトを参考に、今日は始まりの塔付近の転ぐ見つけていこうかな。始まりの塔はそこまでいっぱいあるわけじゃないんだな、転ぐ。とりあえず東の神殿側に、東の神殿どれだ？これか。東の神殿跡。めっちゃここだ。東の神殿跡に2つあります。これ見つけに行こう。これはもう全部見つけましたと。やばし。藤林。いやー楽しみだな、ティアキン。これか？発見。まず一つ。で、すぐ南というか。やだー。まあ、いいか、無視するか。ここ？
よし。で、時の神殿に一つ。時の神殿まで飛んでっちゃうか。ちょっと待ってよ。時の神殿の、なんかこの辺にあるな。天井かな？すまない。上っぽそうだな。雨降っちゃった。キラキラ系かな。一旦時間潰して向かおうじゃないの。なんてこったい。時の神殿 OK。始まりの大地のすぐ岩取るやつかな。これか、飛び込みだ。よし。
外側から埋めていくか。ここに一つ。ここに一つ。あれか。リーバルトルネード、いつでも OK だ。なんだって。やったねー。で、チェック。緑。よし。精霊の森の中に3つあるな。まずこちら。でここ。この辺かな。精霊の森の中、岩ロックいなかったっけ？ナイス転ぐ。
この辺だな。めっちゃキャッキャ喜んでるけど。あら？この上？なんだ、花がどっかにあんだ。どこだ？あれか。で、黄色いとこに行くか。雨止んでくれ、雨やだ。よし。上部。始まりの塔。上部は大丈夫そうだ。カエル池のとこにあるね。カエル池の、ここかな。カエル池の底行って、海星の祠の裏側のとこにあるんだよな。で、時の神殿のだいぶ南にある。ここら辺。カエル池行くか。カエル池は、こちら。こちら。
あれ雨降ってなかったじゃん、今。ダメか。雨やんでくれ。この辺で焚き火焚けないかな。うん。焚き火でしのぎましょリーバルトルネードいつでも OK だ。う。よし。で、黄泉の川近辺にあるな。ここはどこだこれ。ああ、岩ロック寝てるとこか。岩ロックじゃねえ。ヒノックス。なんかこの辺にあるな。この辺に一つ。ここすげえ下の方にある。まあ、見てみるか。これは、こっから行った方が早いんじゃねえか。トゥミンケから。冷たい。
なんもねえな。何に反応してんだ？下だ。下にあるぞ。こいつ地味むず。どうすりゃいいんだ？押し出すしかないよな。これでいいのか？良さそう。死ぬ。冷たい。これか。岩がねえ、あった。ナイス。えへ。で、上戻んないといけないな。上戻って、なんかこの辺にあるな。多分この辺。あ、ここのは取ってる。で、ハイリアさんの、これか。雷ゴロゴロ言ってんな。
とけておくれ、とけておくれ。やったねー。ハイリア山行って、ハイリア山の、この辺りに、2つ。から行った方が早いか。あのてっぺんむしろコログじゃないんだな、あれは。残すは、ここ取ったでしょ？海星の裏と、この2つか。はめられた。ぬぬ？あれかな？ワープするまでもなさそうだな。
よし。ここ行くか。リーバルトルネードいつでも OK だ。ありがとう、リーバル。この辺り DLC 大変だったな。あれこいつんちじゃん。あ、ここか。こんなとこにあったのか。なんで今誰かがかける音しなかった。鳥の飛ぶ音かな。おかん切ってやった。そして残すは海星裏のやつだな。始まりの塔近辺のやつは。これ海星から裏出るのだるいし、こっから飛んでくか。エツィコリマから。緑っすよね。あ、ここかな。どこだ。中にいるの。これ中にいるっぽくね。あ、ここにいたのか。よしよしよし。イェーイ、始まりの塔のコログは、これにて一件落着。もう行ってないところ、片っ端から行くしかないよな。目についたところから行くか。枯れの塔行くか、じゃあ次は。
うわ、めちゃくちゃ多いな。とんでもないよ。あ、彼の音どれだっけ？これだ。行こう行こう。やるしかないんだ。ウルラ峡谷から南から攻めていくか、次は。ウルラ。お、一個取ってるね。こちらに一つ。あ、取ってる。うちニョロニョロってしたとこの、この辺にあるな。一旦この南の方から攻めてみよう。むしろ、マウエルーヤの、あ、違うねえな。こっち側のゾーンじゃないんだね。どういう分かれ方なんだろうな。ウルラからじゃあ行くか。これじゃないんだ。めっちゃ怪しいけど。トレジャーボック。この辺にあるようですが。どこだ？中かな？
なんだ、誰か撃ってきてるぞ。うわ、悪い奴らがいる。白って強いやつだ。あれどこだった？あった。矢がないのよ、全然。あ、これ、飛びながら打ちに行っていいやつかな。あ、ダメだ。爆弾がもったいないけど、致し方ない。もうちょい上か。もうちょい上？届かねえな。うつ。当たってないだけだな。一番強いのってどれだ？あ、奥まで行った。よし。あとは、こいつ。よっしゃ。結構な無駄打ちしちゃった。で、南に3つ。1、2、3。
すぐ復活しちゃうじゃん。また赤き月の時が来ます。リンク、気をつけて。あ、こっちで、あ、これか。えへへ。よし。黄色いとこと、めっちゃ風が目の前に来てるな、この角度。仕方だっつーの。お前ら許さん。死んじゃう。まあミファイルからいいか。おお、あいつだ。あいつがネルドラだった。
や、南部は OK のはず。続きましては、カレー粉近辺のやついくか。こちらに一つ。で、こちらにお一つ。ここのは取ってて、みなかれの滝。あ、取ってる。みなかれ湖の、この辺に一つ。で、みなかれ平原。この辺りに一つ。みなかれ、ね、鳥であと。鳥でこれ。めっちゃあるな。ここなんか重なってあるぞ。まあ、行くか。で、こっちにも一つ。これはもうどっかからか飛んじゃうか。あ、彼の塔から飛んじゃうか。いや、こっち行こう。あかれはちょっと終わらせたいな。あかれ、うわ、まだめちゃくちゃあるな。引くほどあるな、ほんとコログ。ティアキンも同じぐらいあるのかな。これちょっとむずいよね。フルーツ合わせるやつ。よし。なんかこれ回ってきたショート動画で覚えた。便利。あれこれ読んだ？あ、全部木の上にあるわけじゃないんだ。
リーバルトルネードいつでも OK だ。あったあった。あれもう木の上4じゃなかった？いくつだこいつ。4じゃねえ。5だ。やりましたよー。よし、みんなカレーの方行くか。何色だっけ？黄色だ。行こうぜ行こうぜ。俺毎回乗っちゃうな、もう一回。いるんだよね。あれだ。しゃがみで入れるか。よし。よいしょ。このナタリーは飛んでいっちゃった方が良さそう。あ、カレー鳥であとめちゃくちゃあるコログ。1、2、3、4、5、6、7。7個もあんじゃん。どこ？あれか。あの中かな。
で、すぐこっちにもあるんだよな。あ、これか。失礼。南の方の、多分このすぐ近くに重なってるっぽいんだよな。あなたが一つでしょ？あの辺にあんのかな？ここ？これか。クリックしづらいけど、取れた。悔しい。よし。で、赤いとこ行った後に、赤レ大橋の、なんかこの辺りにあるな。赤ってあれか？誰と戦ってんだあいつ。編成してんのかな？これね。このタイプはもう大好き。リファーの祈り、いつでも使えるよ。ありがとう、ミファー。あ、こっちのやつあるな。一旦青いとこ向かいましょうか。いや、これ上か。上から行った方が良さそうだな。うん。
怖い怖い。よし。足んとこ行けば、この辺近辺は大丈夫そうだな。コログの上に乗ってる。ちょっと一瞬水取ってこよう。戻りました。あれティアキンあるよね。これ。楽しみですね。ゲーム戻りますか。紫。これかな。アレオ橋のコログゲット。よし。下半分は取れたっぽそうだな。ターリンシッチ行くか。ターリンシッチに一つ。ここさ、ガーディアンいたよね。ガーディアン怖いのよ。この辺りに一つ。ここ取ってる。ここも取ってる。で、ここも取ってる。マーリン湾は全く取ってないね。うん。ここに2つあるな。このやつは取ってる。ウルリ山ゼロだな。全く取ってないな。これ一つ。こちらにお一つ。で、にょろっとして、この辺に一つ。どの順番でいくか。こっから行けそうだし、ジズカフィからカナトレット高原のやつ取りに行こう。
赤いとこ赤いとこ。あった。まあ、キラキラしてたよな。待て。よし。で、このまま直行でいいのか。ああ。絡まれてる？やめてよ。ほら。やめてください。ナイス。いいね。取れました。このまま南に向かって緑のやつ取りに行くか。けどどうせこっから上にも行くし、この辺りにワープ置いておくか。これじゃない。あ、ほら、いるいる。怖いのよ、ガーディアン。あれ？ここじゃないの？あ、上だ。よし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 。で、マーリン湾の方のやつ行くか。あれ？紫はさっき取った。この2つ。
取ってないんで。こっち来るん。こっちからでいいや。いやっほー。ホリー。やべ。盛大に事故った。で、トリス。あらあった。どうすればいいんじゃろ。対になってるので、こっちか。違う？だよね。よし。で、もう一つ反対側にあるので、反応してねえ。これやったよね。パートがだいぶ離れたところからかな。
ん？市から村の東をスタート。ははーん、そんなとこにあんのね。スタートめっちゃ遠いわ。No。縦スケボーでかっこよく撮りたかった。よっしゃ。この2つは OK。こっちに戻って、丈夫だな。力の泉んとこにもいっぱいある。まずはオルドーラ盆地。この辺り。お、この辺り。あとは、この辺り。力の泉にも一つ。で、この道のこの辺に一個。ビアカレー。この辺りに一つ。これ行くか。雨、やめてくれよ。移動する気失せるよ。高低差的にいけそうかな。
うわ、こら待て。これか、テトリス。整いました。あれだ、テトリスだ。かっこいいぞ、形が。おい、邪魔すんな。あれ？ないですね。あった。整ってないな、まだ。ん？ああ、はいはい。整いました。で、力の泉んとこにあるな。怒涛のスタンプ。これも飛ぶか。じゃあ。木の上系じゃないな。リーバルトルネードいつでも OK だ。こいつだ。
よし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 。ビアカレーの方行きつつ、いくつかあるな。ここにあるな。北枯平原にも一つ、ここにお一つ、このすぐ上に一つ、ここメモった。この祠の隣に一つだな。このスレスレに飛ぶの好きだわ。どんぐりカットだな、これは。ライネルじゃん。ドクロマークでもしておこう。黄色。よいしょ。黄色系。あ、まずい。一個逃してるな。シャトー峠のとこ。こいつラストにでもするか。こっち来ちゃったし。このすぐ上。
1、2、3、4、5。飛んじゃった方が良さそうだな。もうちょい水持ってこよう。すぐのと乾く。はい、戻りました。すげえ奥にあるな。この辺？あ、この辺にあるぞ、1個。取りに行くか。いや、わかんのかな。これだ、テトリスがある。やめてよ、お前らいんのかよ。どういう形これじゃないの。階段になったのか。よしよしよし。で。次元ゴールだ、これ。次元ゴールはね、探せないんだよな。北枯高地かな。枯れの塔がここにあって、
47のやつだな。やだ。ここだな、スタートは。あれ、この辺、なんかいなかったっけ？ガーディアン。あ、これは比較的簡単そうだ。爆破で一発。あ、一発じゃない。よし。うんうん。で、次元のところに行くか。いやー。あ、ダッシュ、ダッシュ。なんか、キャプションがめちゃくちゃだな。オッケーオッケー。まあ、シャトー桃源とちょっとラストにするとして、減ってきたぞ、減ってきたぞ。ここ取ってる。こちらに一つ。なんかこの辺りに一つ。ここ三つも並んでんの？1、2、この中にあんの？次元ゴールだよ、片方は。後で喋るか。いや、次元ゴールから先にやっちゃうか。39。入り株がこの辺。なんかどこあんの？
ここか。あれこんなとこにいたんだ。かわいい。よし。あ、ね。ゴールここなら仕掛けちゃった方が良さそうだな。あれカチカチカウントクリアになっちゃうんだ。飛んでいくか。危ない。オッケー。おいで。この紫。まあ、上にあるし、これいっちゃおうか。何やってんだ俺は。うんうんうん。もうちょうど残り10個ぐらいか。彼は終わらせて夜に備えて寝るか。まあ6時間ぐらい、6時間内ぐらい寝れるか。この辺もなんかいたよな、ガーディアン。
もし花花っぽいな。12345。順繰りに行くだけだ。浅瀬もしかして。浅瀬だった。よっしゃー。紅葉台地のサブ。この辺りにあります。で、北彼のなんかここら辺にあるな。で、奥あかれ、こちら。と、この辺。ここ行くか。うん。2の4のロの矢のと、12?12 か11ぐらいだな。やれそうだ。いや、マジでこれ自力発見の方々は、リスペクトすぎる。あ、なんかあったな、そういえばこれ。小平だっけ？小平じゃない。小平。骨は斬撃ないんだな。打撃か。なんかここに、俺の過去の転ぐメモだな、これはさては。ここ撮ってるし。ここにもあるね、一個。赤青。なんか、怪しい穴があるな。どきやがれ。なんか穴あったよね、この辺に。ここ？あれ？リーバルトルネードいつでも OK だ。あ、これ。ゴルフだ。岩は
あれあれ持ってくんの？うわ。結構大変そうだ。こっち側にあったりして。こっち側にあってくれ。側にはない。持ってくるか。あのライネルも倒しちゃうか。邪魔だろうし、きっと。攻撃のバフつけて、戦おう。道中にいるもんな。あ、いちゃうんだ。これこんな強いんだ。いっぱい買っときたいな。全然知らなかった。まあさてと、せっせことゴルフしますか。マグネれないよね。ビタだよな、あれは。うん、あれでこんなもんね。いいね。あ、転がってきちゃう。もうちょいこんなもん。一発ぐらいか。惜しい。いて。うわあ、押しちゃった。止まってくれ。むずいな。もういや、あえて2発で。よし。やったー。地味大変。紫とメモったとこ行くか。
むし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 。どうしたワンコロども。あれか。いいね。でこの、どのあたりだこれ。なんかここら辺に一つ。いや、次元ゴールだ。これはもうちょっと後で調べよう。ここに一つ。とりあえずはこいついっちゃうか。なんだなんも見え、あ、岩岩の、見つかんなくて諦めたのかな、前。けど岩ねえな。あったあった。ここからもらおう。何もしないんで、ほっといてください。いてえ。過激派だ。死ぬ。私が守る。今だ。危ねえ。これでお前多分死んだんだろうな。これで諦めたんだ。よっしゃ。焦げてるこの岩。黒焦げ岩。
で、このおやつはわかりにくそうなので、2位しかじゃないよね。これ図ナ貝これ。図ナ貝だ。54だから、イカダがある場所から、54番。そっちの方にイカダがあるのかな。イカダとか見えたっけ？あれだ。イカダがあそこにあるぞ。イカダがある場所から南の高台、こっちよりかな。うん。ここにワープ設置しとこうか。念のために。あれかな？違うわ。イカダがここでしょ。南の高台だとこの辺かな。お面反応ないもんね。もっと南？
あれだ。あれだよね。ぽいな。よし。お、あと、4つ ?5 個。奥田の森になんかいっぱいあるな。まずはこの、奥田西側。で、真ん中にあって。で、この、橋みたいなとこ。紫。奥田の森とか絶対嫌いなんだよな。あのタコスケだろ、奥田って。よいしょ。うざすぎ。あ、レミパンだっけ。よかった、わかりやすいとこにあった。黄色黄色。やだー。ジグザグに逃げろ。あれか。射的、いや、足りてるかな。ミファーの祈り、いつでも使えるよ。ありがとう、ミファー。リーバルトルネードいつでも OK だ。雨降ってきちゃった。んで、奥多森の、どこだ？あ、なんかこの特徴的な岩の、この辺りにあるな。ここか。ここにあるっぽい。これ取ってここ取れれば、なんだっけここ。あっかれの塔。
ゲット、おそらく。めっちゃ雨。いけるかな。やんだわ。テトリスか。あれ外しちゃった。1、2、3位のやつ、これ。いて。あ、違うわ。よっしゃー。ローメイトにはないもんね。このシャトー峠のやつを最後取ろう。これか。ああ、こんな時に雨降って。あ、どっか木陰。木陰がない。これに登るだと思うんだよな。高えしこいつ。やんだか。なんだあれ。あ、普通に羊か。焼き。
やりました。よし、アッカレ島近辺のコログめでたく完了しました。コンプしました。じゃあ今日も最後に武器アップでして終えるか。サンキューサンキュー。これで武器ポーチマックスじゃない？おー、やったねー。17か、惜しい。縦は？縦ぴったりいける。まあ、回復しますか。やったー。お、50% は超えた。さっきのでじゃあ 5% 分ぐらいだったのか。5% ちょっと。アッカレの塔のコログで 5% 分か。まあ、あと何個か地名アンロックあったしね。まあちょっとティアキン発売前に全く 100% 達成はいけませんでしたが、この後ちょっと夜12時手前ぐらいまで寝て、12時の新作発売に合わせて次回からはティアキンの新作ティアズ・オブ・ザ・キングダムのTwitch 配信にしていきたいと思いますので、よかったら見てってくれると嬉しいです。では今日の配信はここまでといたします。また次の配信でお会いしましょう。というかこの後数時間後、約6時間後ぐらい、12時手前ぐらいに配信ちょっと待機してティアキン新作遊びたいと思っていますので、よかったら配信来てください。またお会いしましょう。さようなら。